カメラのマイクの調子が悪く、息の声が全く収音されなかった脳筋です。本日はバイク女子大好き変態エロメガネ系バイク YouTuber のゴジャシさんとの撮影ということで、栃木県の方へ向かっております。こちら一見誠実そうな雰囲気をまとっておりますが、中身はしっかりと横島な心で満ち溢れております。ゴジャシという名前の由来も横島な心、つまりゴジャシンから来ているそうです。それでは待ち合わせ場所までスキップします。はい、ゴジャシさんと合流しました。久しぶり。久しぶりっす。説明しよう。ゴジャシとは琉球からアイヌまで、ブスからべっぴんまで幅広く愛するシルダン有形バイク YouTuber である。チャンネル内容は主にツーリング、バイク女子、そしてご飯を食べに行くだけのゴジャシ飯の大体3パターンで構成されており、男性では非常に珍しい登録者数10万人到達した数少ないバイク YouTuber である。余談だが、彼が装着しているメガネにはバイク女子の衣服を透過させる赤外線フィルターが搭載されている。そっちの毛です。そっちもういいよ。次の AV いつ出るんですか？あと2、3年はないかな。チルダンユってそんな仕事ないですか？チルダンユのギャラでこれ買ったわけじゃないか。すごいですね。これなんていうバイクですか？ TB7 半でございます。チャイニーズ S でぶっかけ750。無理やりすぎる。無理くりすぎる。まあね、ゴジャシさんといえばね、シルダン優とバイク女子斡旋所の店長を掛け持ちしてる有名な、あなたのおかげでね、キャラ付けできてよかったじゃないですか。嫌なキャラ付けだ。親に心配されんのよ。親知らないけど、これが YouTube やってる。あ、そうなんすか？いや、言えねえだろ。シルダン優のことも言ってないですか？言ってねえわ。本業じゃねえわ。あ、副業なんすか？副業じゃねえわ。こっちの意味じゃねえわ。脳筋、排気量が大きければ大きいほど、近づくな。やりづらいわ。なんか面白いとこないですか？ここで暖取れる。あったかい。あ、これ空冷ですか？空冷。あ、これだけですか、メリットは。あと音とかですね。ゴジャシさんといったらやっぱりバイク女子とは切って離せない関係なんで、男2人ってやっぱり花がないじゃないですか。まあね。え、でも今回2人でツーリングでしょ？いや、実は女子呼んでるんですよ。バイク女子。あともうちょっとしたら来ると思うんですけど。どんな子だって。もちろん可愛い。マジ？はい。いいですね。なんか脳筋さんの株が上がりましたよ。あ、来ましたね。来た。あれ？ようやく来ました。ちょっと待って。バイク女子です。え、ボキじゃん。え、ボキ？ちょっとやめてよ。今日どうした？ボキって言うからさ。言ってへん。それで俺がまたさ、アッキーをボキ呼ばわりしてみたいな感じで、俺が叩かれるんだから。おはよう。なんでびっくりしたんですか？いや、めちゃ意外に近かった。バイク納車記念ということで、バイク女子を納車。バイク女子を納車？納車？納車？え、アッキー派遣されてきたの？違うか、アッキーじゃないの？アッキーじゃないの？誰？バイク女子です。いや、それわかんない。お名前は？名前は…いや、考えてそれ一応ね、バイク女子の派遣サービスで今日呼んだんで。急に呼ばれた。声アッキーじゃん。え？アッキーじゃないんだって。何？同期はサブで、俺ら2人。あ、そうそうそう。この場をセッティングしたのは親下の納車記念なんで。はい。なんか喋ってください。何ずっと黙ってんの？え、私派遣されたっていう扱いなの？今流行ってるじゃん、バイク女子派遣サービス。いや、あれ？お金発生してんの？そうそうそう。いやいや、俺はだってプレゼントで納車記念に派遣してもらう。払うんだったの。一応請求は俺なの。頼んでねえけど。せっかくだから、じゃあタンデムでもしてさ、バイク女子のぬくもりを堪能してもらって。この前俺の動画でタンデムアッキーとしたらさ、結構バットついた。あ、いいじゃん別に。アッキーじゃないか、そもそも。アッキーじゃないから。アッキーじゃないか、大丈夫。派遣サービスの女だから別にそんなに気遣くないから。めっちゃ乗る気満々ですよ。寒いから早く。もうちょっと顔のバリエーションしてさ。すごいっすね。はい、ということでね、ゴジャシさんと今日はバイク女子を連れてツーリングなわけですけども、最近なんか YouTube 調子いいじゃないですか。おかげさまで、この TV ちゃんを買ってから、なんかずっとさ、10万以上アベレージで撮ってるじゃないですか。ありがたい、ありがたい、ありがたい。やっぱすげえなって思って、ゴジャシさん。すげえなー。やめろ、2人が言うと、すっごいわ、言葉。最近、ゴジャシ飯も調子いいっすもんね。ああ、あなたがバカにしてて。いや、バカにしてないっすよ、ゴジャシ飯。いやいや、おっさんがただ飯食う動画なんて、誰が10万って言ってますよね。え、そんなこと言ってたの？言ってたよ、言ってたよ。じゃあ、アッキーさん、ゴジャシ飯伸びると思ってんの？未来があると思ってる？なんか食べるやん。デカ盛りチャーハンが変に数字取っちゃったから、それにちょっとすがりついてる感じですか？そうね、ちょっといい気分になっちゃったよね、あれ。あれの視聴者維持率がすげえ悪くて、なんか 20% とか。俺だったら速攻切り捨てるコンテンツっすよ。いや、だからそんだけ伸びてるでしょ。ロッキーさんのね、その効率だけを求めるスタイルはね、いや、素晴らしいと思うな。お、なんだ？伸びるコンテンツだけをね、スパルタに追い求めるのはね、すごいと思います。ゴジャシさんは、ゴジャシ飯に可能性感じてんの？じゃあ
感じではないけど。じゃあ何てやってんすか。ご飯食べるのってツーリングの醍醐味でしょ。はいはいはい、はい、他のモトブロガーさんってパン取りに行くんだけど先に1枚で終わらせるとかさ、ていうか雑巾も普通に取ってんじゃん最近ご飯食って。いやだから俺はそれは伸びないと感じたからすぐ切り捨てたの。もうやんないの。やってないもん。盛り上げていこうぜご飯。俺はもう未来を感じたかったから飯を食うのに何回か続けて俺は可能性がないと感じたから。いいね、うん、可能性ないものは気にしてる。いやそりゃそうだろう。勉強になります。じゃあもうごだし飯一緒出すな。もういやでも俺ごだし飯ステッカーとか絶対売れないから思うじゃん。うん俺はそう。そういえば関係ないんですけどごだしさん LINE のプロフ画像昔のやつに戻さないですか。昔のやつって何どれ。なんか公認会計士の事務所の代表みたいな腕組んでるやつ。これ脳筋が好きなやつ。俺あの写真好きなんですよね。めっちゃ好きだよね。バイクはいいぞ。バイクはいいぞ。もう景色が綺麗だよ。あいいね。いやゴヤシャンところってほんと最高っす。俺僕も嬉しいっすよ。本当ですか。僕も脳筋好きだから。相思相愛じゃないですか。ゴヤシャンでツーリング普段どこ行ってんすか。なんかあんまりこういうとこに遠出してるイメージがないんですよね。全くない。顔で嫌いなんと埼玉県ばっかっすもんね。あ埼玉県ばっかり。バイクヨシさん的にはゴヤシさんとかどうですか。いいじゃないですか。何がですか。何がいいですか。そこ行ってくれと。最近ゴヤシさんなんか恋煩いしてるっていう。恋煩いしてるよ。ハゲたっていう動画めっちゃめっちゃ批判食らった。なんで批判食らったのあれ。なんで。押し手がマジ。相手が振ったのにまだ手で走ってくれてるわけじゃん。ああなるほど、うん。ゴヤシさんって振られたの。動画見てねえだ。俺のこと好きじゃねえだ。あれ振られたっけ。だいぶ振られたよ前に。あのハーレーで振られたよ。あの動画か。はいはいはい。サムネしか見てない。ごやしさんなんか話題振てよ。ネタ切れ。ネタ切れ。バイク女子いるんだからさ。ああ、なるほどね。せっかく派遣したんだから俺。バイク女子のホッキーさんです。なんて失礼な。もう二度と来ません。ああ、ごめんなさい。初対面でそういう人もやるとダメっすよ。お前がそれを言うかの典型である。もうちょっと距離感考えた方がいいですよ、小林さん。やばいな、俺社会的に抹消されそうなんだけど。アッキー、親衛隊に、マジ怖え。まあ、親衛隊に関してはもうアッキーさんが悪いから、あれは。これはね、うん、説明しよう。アッキー親衛隊とは、アッキーチャンネルに出演した男性を、己の欲望のまま攻撃を仕掛ける人たちの総称である。親衛隊のターゲットは、主に男性に絞られており、文章の出だしでコラボ相手の男性を中傷してから、文章の締めにアッキーを持ち上げるというコメントが、親衛隊のテンプレートとなっている。アッキーさんが全然統制しないからさ。分かった、じゃあ今言うわ。うん、はい。コラボ相手の人のこと悪く言わないでください。それ何回も言ってけど全然なってないからな。何回も言ってけどあいつらマジ治んねえから。うちらのその仲がいいとかさ、動画内だけ見てても分かんない、うん、それはまあしょうがないっちゃしょうがないんだけど。でも小林さん勃起は良くないですよ。そうね、あの親しき流れも礼儀あり、うん、申し訳ないごめんなさい、うん、でも多分ね P 入れないでね。いや C も似合ってますねやっぱり。どうプレイディアも似合ってます。ありがとう。休憩です。どうでした、小林さん今日は。久しぶりに楽しかったよ。バイオシと走れてどうでした。楽しかったよ。じゃあ付き合っちゃえばいいじゃんさ。え、うちらが。俺思い人がいるから。また思い人。俺ちげえチューしちゃえばいいよ。大人のキスと一匹どっちがいい。どっちが、大人のキスと軽い。どっちが軽い。どっちが軽い。まあディープしようか。いやいやいや夏に。ということでこの辺で終わりにします。お疲れ様でした。何なのこれ、帰ってこないんですけど。